西園ちぐさです。よろしくお願いします。やったー！滝みたい、新選組みたい、色合い富士山みたい。お前らもうちょっと可愛いこと言えねえのかよ。カメラ引かないでくれ。入場料でも取るんか。うちわに向かってするよりかはこううちわを振って見てもらいたいみたいな、こう自分をアピールしているみたいな。だからうちわを持っているその子に向かってファンサをするのが正解かもしれない。なるほど。じさんちの2、笑顔の2、西園の2、西園ちぐさです。